どうも、山です。12月6日までアマゾンブラックフライデーセールが開催されています。私がブラックフライデーセール中に購入したものも含めて、デスク周りを整理整頓、作業効率化させるために必要なガジェットをご紹介します。ほとんどセール対象なので、何か気になるガジェットがあればチェックしてみてください。まずはアンカーの充電器から紹介。卓上に置けるタイプの充電器で、小さくてデスクに設置しやすいです。最大6つのデバイスを同時充電できて、最大 240W までの出力に対応。1ポートだけなら最大 140W の急速充電にも対応しているので、素早く充電ができます。さらにアプリに対応しており、設定変更や充電状況の確認もできるのが便利。使わないときは時計としても機能するという、嬉しい要素もあります。これのおかげで長い充電ケーブルが必要なくなり、ケーブルのごちゃごちゃから解放されました。先ほど紹介した充電器と合わせて使いたいのが、CIO のスパイラルケーブルです。マグネットが内蔵されているので、ケーブルを磁石で束ねられます。さらに最大 240W の出力もできるので、アンカーの充電器との相性は抜群。1メートルと2メートルを持っていますが、持ち運ぶなら1メートル、デスクで使うなら2メートルがおすすめです。デスクと PC の位置が遠い人におすすめの USB ハブです。私の場合は作業スペースと PC に距離があるため、PC へ USB ケーブルや SD カードリーダーなど接続したい時に不便でした。しかし3はダイレクトの USB ハブがあれば気軽に USB を接続できて便利です。ハブはクリップで挟めるため、デスクシェルフやモニターに固定できます。10インチ以上のタブレットを固定できるスタンドです。高さ調整も可能で、汎用的に使えます。角度をつければデスクシェルフの下にも入るため、スペースを有効活用できますよ。ちょっと価格は高いですが、質感も良いのでおすすめです。薄型キーボードの中でもお気に入りなのがロフリーエッジというキーボード。メカニカルなのですが、従来のノープロファイルと比べても薄型なのが特徴。それでいて打鍵感はしっかりとしていて、他の薄型にはない硬めの感触です。最初は慣れませんでしたが、使っていくうちに馴染んでいき、タイピングがはかどるようになりました。それにソフトウェアでキーマッピングもできるので、自分好みのカスタマイズも可能です。薄型のメカニカルキーボードが好きな人はぜひ使ってみてほしい。左手デバイスとして人気のツアーボックスシリーズ。私が使っているのはエリートという無線接続できるモデルです。現在は1万円で買える廉価モデルもあるので、初めて使うならそちらがおすすめ。具体的に何ができるかというと、ボタンごとにショートカットキーの登録やマクロの設定ができます。ソフトウェアごとにセットできるので、編集ソフトを使う人は重宝できるでしょう。個人的に最強だと思っているトラックボールマウスです。何よりも角度が絶妙なので、手首が快適すぎます。ロジクールのトラックボールマウスと比べても一目瞭然です。手首が自然な角度になるので、負担がほとんどありません。また、クリックは静音仕様なところもポイント。ただしソフトウェアによるカスタマイズは対応していないので、マウスにカスタマイズ性を求める人には向いていないかも。また、指紋が目立ちやすいところはちょっと残念。アマゾン製のスマート置き時計です。サイズが小さいので邪魔になりにくいです。私は部屋の家電をスマート化しているので、エコースポットに話しかけて音声操作しています。エコーショーなら動画再生やビデオ通話までできますが、エコースポットは時計表示と音楽再生くらいしか役割がありません。とはいえシンプルなスマート時計として使えるので、他の機能を求めていないならちょうどいいでしょう。デスクに明るさを与えてくれるアイテムです。本体のボタンを押すだけでライトが点灯するだけでなく、動きを検知して自動点灯、消灯する機能もあります。しかしこの機能は判定が分かりづらいので、作業している最中でも勝手に消灯してしまうこともあり、結局あまり使っていません。そもそも手を伸ばせば簡単に操作できるので、そうしています。それはそれとして十分な明るさを提供してくれるモニターライトなので、あると便利なことは間違いありません。最後のおすすめは、電源タップ周りをまとめるのに必須なアイテムです。私は手板裏にケーブルトレイを設置し、そこにケーブルやコンセントをまとめています。整理するのが大変ですが、床にケーブルが散乱しなくて済むので、掃除するときに快適です。以上がおすすめのデスクガジェットでした。この動画が良かったらグッドボタン、チャンネル登録をお願いします。